あ、すみません。大丈夫ですか？お怪我は？平気よ。ごめんなさい。私もぼーっとしていたから。あなたは、先日はどうも。え？どこかで。どこかでって。あ！商売柄、人の顔を覚えるのは得意なはずなんだけど。ん？あなた便利屋さん。声が大きい。びっくりした。全然気づかなかったわ。服装までバッチリ。もしかしてすっかり女装にはまっちゃった？違う、これは仕事の関係で仕方なく。冗談。それにしても、似合いすぎ。女の子にしか見えないわ。それは、私が便利屋だってことは他の人には。まあ、私ですって。すっかりなりきってるのね。そんなことはどうでもいいから。わかってる。誰にも言わないわよ。言ったところできっと誰も信じてくれないし。あ、私のこと疑ってる？いや、そんなつもりは。それじゃあこうしましょう。黙っていてあげる代わりに。お願い？ええ、今のあなたならうってつけだわ。その頼みたいことというのは？ある人に別れ話を伝えてほしいの。別れ話？そういうことは自分の口から伝えた方が。もちろん恋人相手ならそうしてるわよ。私がお願いしたいのはお客さんなの。酒場のお客さんですか？そう、一夜限りの恋人。困った客なんですか？いいえ、すごく紳士的な人よ。金払いもすっごく良くて。だったらどうして？ちょっと気味が悪いっていうか。何も？いかにも周りとの付き合いで来ましたって感じで、ずっとつまらなさそうな顔をしているの。きっと相手は誰でもいいんだろうし、私のことなんて顔も覚えてないんじゃないかしら。それは確かに変わってますね。でも顔も覚えてないならわざわざ別れ話をしなくても。そうなんだけど、向こうは立場のある人だし、早めにしっかり縁を切っておかないと面倒なことになるかもって。その相手のこと、もう少し詳しく聞かせてもらってもいいですか？ごめんなさい、これ以上はダメ。お客さんのことをペラペラ人に教えちゃうのは。でもそれじゃ仕事のしようが。それじゃ引き受けてくれるのね？それは話をきちんと伺ってからで。私から教えるのはダメだけど、本人から聞く分には大丈夫よ。そういえばちょうど今日の夜待ち合わせしてるのよね。
あまり気は進みませんけど。ありがとう、助かるわ。場所はここに書いてるから、待ち合わせの時間も。その人、目印にスノードロップを持ってるから、会えばすぐにわかると思うわ。スノードロップを持った男、わかりました。それと、この格好のことは。もちろん、絶対に誰にも言わないわ。それだけじゃ悪いし、あなたがお客さんとして来た時は、サービスしてあげる。そっちはいりません。来たか。何を？あ、私はあなたの町人じゃない。それより、すまない。俺はてっきり。
なたの相手は来ない。二度とあなたに会うこともない。私はそれを伝えてくるよう頼まれた。それだけだ。静まってくれ。あんなのただの事故だ。とってことない勘違いの。とってことない。しわくちゃになってる。来ていこう。Thank you.
待て。え？昨日の女だな。いや、私は。暗がりで顔はよく覚えていないが、この服は見覚えない。すまなかった。え？謝って済む話ではないかもしれんが、許せ。この。どうしてあんなことを。面倒なことは最初に済ませてしまおうと。え？ああいう商売の女に何もしないのは逆に礼を失すると言われた。同席の連中に仕組まれたこととはいえ、逃げるのは心情に反する。だからああして待っていたのだが、まさか無関係の人間が来るとは思いもよらなかった。しないで、私は何とも思ってないから。それじゃあ私はこれで。また会えるか。同じ町に暮らしているんだから、きっと近いうちに。ちょっと、そこ。T、今、お兄様と何を話していたの？何って、大したことは。嘘！お兄様がお父様以外の人に頭を下げるなんてありえないもの。正直に言いなさい。さあ。本当に大したことじゃなくて、昨日仕事のことで少しだけ迷惑を受けて、そのことを謝ってくれてただけだから。本当にそれだけ？ええ、紳士的で優しい方なのね。当然よ、私のお兄様なんだから。あ、でも勘違いしてはダメよ。
お兄様は誰にでも優しいんだから、あなただけに優しくしたわけじゃないのよ。はあ、だから気をよくしてマスカレードのお相手を頼んだりしてはダメなんだから。そうでなくてもお兄様は断る相手が多くて大変なんですもの。マスカレードの相手？そうよ。もしかして知らないの？そういうことには疎くて。まあ仕方ありませんわね。それなら教えてあげますわ。マスカレードは素敵な殿方と踊るものなの。この町の女の子なら一年に一度の絶好の機会なんですのよ。そうだったんだ。それじゃあ踊る相手がいないとマスカレードに参加できないとか？そんなことはありませんけれど、私は嫌ですわ、そんな寂しいお祭りなんて。それじゃああなたには決まった相手が？私に釣り合う殿方なんてルーガスお兄様しかいませんわ。だから他の女は寄りつかないのに。え？最後の方よく聞こえなかったんだけど。なんでもありませんわ。とにかくあなたは勘違いしないこと、よろしくて。